浜市にやってきております吉田友、剣道家チャンネル吉田友です。ここはいつもヤギが飼われていると言いますか、放し飼いにされておりますが、こののり面の草をはんでくれるために、ここはなかなか伸びない状態になっておるようであります。この2頭のヤギがいますが、ちょうど今の時間も散歩というか、ちょうど草をはんでる状態ではありませんが、皆さんのお世話で元気にやっております。ちょうど向こうでは取ってもらった草を食べているところですが、餌の状態なんでしょうかね。ここにあるものよりは美味しいものがあるんでしょう。そうした光景が見えます。全体で2頭のヤギが見えますが、ちょうど日陰の状態にしてくれたところがありまして、そちらで休息をするんだろうと思います。吉田友、剣道家チャンネルの吉田友でした。多摩センターではヤギがこののり面のところに刈り取りまして、いつも元気に暮らしております。以上です。終わります。